本日はナルトの一楽ラーメンを再現していきます。今回のチャーシューは鶏チャーシューにしていくことにしました。ネジの八景64章のように穴を開けていきます。次にカンクロの九窟の術で鶏胸肉を縛っていきましょう。カトン豪華球の術で火をつけていろいろ煮込んでいきます。盛り付けの具材ができたら麺の上に盛り付けていきます。卵、チャーシュー、ナルト、メンマ、ネギ、海苔などを盛り付けて一楽ラーメンの完成です。麺が伸びてしまうのでここは素早くやることをおすすめします。それでは実食いただきます。濃い味噌の味とチャーシューなどが絡み合ってめちゃくちゃ美味しかったです。皆さんもぜひ作ってみてください。ご視聴ありがとうございました。